こんにちは。ようこそ東小屋キャンプフィールドへ。今日紹介する動画はキャンプ場のルールの重要なポイントを紹介しますので見てください。よし、焚き火の準備でもするか。オッケー。これで OK。 お腹すいたな。よし、買い出し行ってくるか。楽しいキャンプだったな。よし、片付けをしよう。よし。よし、片付け OK。忘れ物なし。